最初の私はおとなしい娘、恋に溢れて感情を閉ざすの。新しい人格作り上げ、私たちの感情は入れ替わる。さあ受け入れたくない記憶はよ、別の人格とみなし、と他人ごとのように振る舞いの、そうやって自分は守った7。記憶の共有をされない。8。互いの存在も知らない。9。時が流れ流れ今は12の人格がここにいた。私の中の住人が同じ男に恋をした。今みんな報われぬまま、男の答えは君の中の一人だけを愛しましょう。心臓が高鳴る私たちの謝る鼓動を押さえつけて、君がまるで別人のようになって僕の元へ訪れる。その壁に胸が締め付けられると、同時に惹かれていた。でもね、君は言わねばなれない。他の君にももう伝えたが、僕は一人の人しか愛せない。人格は一つしか選べない。私は多重人格、微笑んでいるのはなぜ。私の中の住人は皆みんなも気がついていた。自分の生まれた理由とは何か、一つの愛を手にすることが役目なら、もう終わってしまったね。さあ最後にみんなで笑いましょう。さよなら、おかえり。私は元の一人。